秋田市立金足西小学校前提にある歌詞。1番2番の歌詞が縦書きにて、楽譜と共に3番4番の歌詞、作曲者、岡本俊明直筆の名が記される。土壌っ子船っ子は、池に住む土壌や船から見た春夏秋冬,冬の様子を、歌った秋田に伝わる民謡を、岡本俊明が、根性合唱に作曲したものである。 秋田県秋田市の金足西小学校に下避があるほか、岡本俊明が眠る神奈川県川崎市、柿尾霊園や秋田県和野市にも下避がある。昭和11年4月28日から5月7日の10日間、岡本率いる玉川学園の一行が、公園旅行に出かけ、5月1日には、学園出身者の縁故があり、金足西神城高等小学校に立ち寄った。その場で、 演奏会を行い、夜の歓迎会の席上で、同行教諭の中道松之助がどじょっこふなっ子の元歌を詩吟調で歌い、それを聞いた岡本俊明が詩をメモしながら、即興で混声合唱に作曲、宴会が終わるまでに曲が出来上がり、混成三部合唱を披露したとされる。その翌日、移動の車中で練習し、上越本線を後本城駅で降り立って、次の訪問先である、 秋田県立本庄高等女学校で混成四部合唱を初演した。その後、NHK のみんなの歌やお母さんと一緒等で放送される。みんなの歌は開始された1961年4月から5月に紹介。編曲は服部光一で、歌は中村裕子。映像は藤代清治主催の木馬座による影絵で、この後木馬座は 初期の常連となる。みんなの歌での放送後、視聴者からの楽譜の希望が多かった曲の一つである。同時期に、みんなの歌で放送された曲では、大牧場は、緑、慌てとこや、誰も知らないと、3曲も映像が現存されているが、本曲は、カナダ旅行と共に映像と音声が残ってない。他に、登山電車も映像がないが、音声は現存する。ありがとうございます。